うんこ予報のお時間です。明日の全国のうんこです。釧路は BT、 札幌は粘土ぐそ、仙台はコルクぐそ、東京はビチ時々泡ぐそ、名古屋はカチ、大阪はビチ、高知はシャーシャー、広島はカチ、鹿児島はカッチカチやぞということになっております。札幌の粘土ぐそはもうなんかもうね、なんか歯切れ悪いな今日のうんこはよ。なんかくっせえなこのうんこはよ。いいんだ俺、粘土だなこの匂い、重い、おふっけえね、ふっけえのこの匂いは、といううんこです。仙台のコルクぐそは、あ、最初めっちゃくちゃ硬くて、あ、硬い、硬いけど、ポンって取れて、シャーってなるやつ。ね。あれです。なので、コルクぐそはやっぱり、ね。コルクが取れてからの下痢がすごいんで、注意が必要で、ございます。東京のビチ時々泡ぐそというのは、あー、ゲリラビチビチだな、俺ビチビチ、あー、ビチビチだなって時、もうビチビチすぎて泡が出ちゃうっていうありますよね。それです。続いて全国の運臭です。札幌は美味しそうな匂い、釧路は無臭、仙台は臭い、新潟くせい、東京バカ臭い、高知はくせい、鹿児島はおめえ何食ってんのという運臭でございます。ですので、まあこの中で一番くせえっていうのがやっぱりね、鹿児島ですね。ああ、だから広島もやっぱりね、気絶するぐらいの臭さなんでね、まあ注意が必要なんですけども、まあ呆れ返っちゃってる鹿児島が一番くせえですかね。まあ、臭いと臭いの どう違うかって言ったら、まあどうでしょうね、臭いっていう方が、臭いより臭い方、臭いの方が臭いそうですね。大阪のドブはもう種類が違います。うん、うんこの匂いじゃなくてもうドブの匂いっていうね、ええということになります。続いて全国のおならです。札幌はバブー、釧路はブブビ、仙台はドカーン、東京は名古屋はドビ、鹿児島はベビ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 ということになっております。まあ東京はね、バレたくないのか近しい感じですね。新潟は
ピザピザっていう音をする時があるとかないとか、ということでご注意ください。続いて全国のもらいゲロ指数です。明日は全国的にもらいゲロをする一日でしょう。ね、もうちょっとでもね、臭い匂いが鼻につんざいたらすぐゲロっちゃう。ね、ね、おならでもゲロっちゃう。おならでももらっちゃう。ね、もうゲロを吐いたなんてもう言ったらもうみんなドミノ倒し。ドミノ倒しでもうゲロゲロっちゃうんで、ね、日本全国ゲロで溢れ返っちゃいますんで、お気をつけください。うんこ予報でした。Ha ha!